どうも皆さん、お疲れ様です。今回はちょっと女子会になっちゃいましたね。ちょうど西アフのメンテナンスをちょっとやってたら、この子がまた出せ出せとアピールしたので、ちょっと出して下に置いてみたら、ちょうど女子会が始まるって感じで、今ちょっと動画を撮ってみたんですけど、両方とも女の子なんで多分喧嘩はしないと思うんですよね。2匹とも全然暴れたりとかしない子たちなんで多分喧嘩しないと思うんですけど、やはり西アフちゃんの方は隅っこに行ってなんか危ない動きしてるぞ、おい大丈夫かおい。さあこの女子会はどうなるんでしょうかね。これ初めての女子会だからな、こっちの子の方が積極的な感じがしますね。なんだこの動きは、前進んでねえな、これどういうことですかね。これはさあ、お行きましたよこれ。おどうでしょうか、これもしかして今初めて発見したって感じですかこれ。散々動いといて、さあどうでしょうかね。気がつきましたよね、この子がいるっていうのに。お西アフもちょっと動いてますよこれ。どうかなこれ、別にあんまりお互いどうなんだろうな。ゆっくりゆっくり近づいてますけど、どうなんだろうこれ。固まっちゃったなおい。さあどうするこれ、どんな感じになるんでしょうかこれは。あ行きましたね、レオパの方がちょっと積極的に行ってるように見えますけど、どうでしょうかこれは。西アフちゃんはちょっと困ってる感じでしょうかね。初女子会ですからねこれは、仲良くやってもらえればいいんですけどね。でも多分喧嘩しないっすねこれ、今こんな感じだと。もう上乗っちゃいましたねこれ。どう、西アフちゃんが動き出しましたよこれ。おどうなるこれは、レオパの方がちょっと気になってるような感じがしますけど、どうでしょうか。おーおーおお、どうしたどうした、おいグイグイ行ってんな、おいおおい。西アフちゃんはちょっとやはり逃げるというかうざいというか感じですかね。おーおお、ついてくついてく、どうするこれ、どうするどうするんだこの、この動きは何なんだおい。これこの子の動きがちょっと面白いですよね。なんかどうかなこれ、やっぱ西アフちゃんの方がちょっとわがままボディですよね。ムチッとしてますよね、同じ女の子ですけど。また変な動きしちゃってんだこれ、どういうことでしょうかねこれは。さあどうなるんだ、お逃げて逃げたぞ、この子は逃げまして、さてどうなるか、追っかけるのかこの子が、この子が追っかけるのか、もう見失ってますね完全に。そしてこの子はまた端っこに行っちゃいましたね。またどうするんでしょうかねこれ、また来たら逃げるんでしょうかね。さあどうかな、こっちは気がついたかいなくなったことに。さあどうするんでしょうあなたは。おまた向かっていきましたよこれ。お戻りました、おまたこの子が動いてますねこれ。この子はどこに行くんでしょうかね、もうあの子から逃げるんでしょうか。さあどうする、おなんか向かってきたなおい。さあどうなるんでしょうか、ムチムチですね、かなりのムチムチボディな
子ですね。あんまり女の子にそんなこと言ったらまた嫌われちゃうんで。でもやっぱムチムチだな、おい。わがままボディじゃないですか。お、どうした？動き、お、ちょっと動きが早くなって、あ、これ完全に逃げてますね、これ。あ、あっちに行っちゃいましたね、もう。もうこの子置き去りですね、もう。置き去ってしまいました、もう。お、ついていくような感じがしますけども、あの中に入っちゃったらもう動画撮れなくなっちゃうんで、この辺で終わりにしたいと思いますけど、まあ今回はちょっと初めての女子会っていうことですね。それでは皆様ご視聴ありがとうございました。それではまた次の動画で。